皆さんこんにちは。覚悟とは暗闇の小屋に進むべき道を切り開くことだ。ダブルハンマーです。5月3日本日はひまそらさんから訴訟関連の情報が発表されましたので、そちらを取り上げていきたいと思います。出会い句ひまそらあかねさんの動画カルフス1号歌唱を提訴します。より引用します。おや、提訴しますですか。提訴と言ったらその時すでに提訴が完了しているイメージがあるひまそらさんにしては珍しい印象を受けますね。何やら事情もあるようなので順を追って説明していきます。今回ひまそらさんは5チャンネルにアンチひまそらスレや反自民反安倍が多い反維新のスレ立てを大量にしている人を開示しました。この人物は反自民反安倍反岸田などで2000近く、アンチひまそらでは470ものスレ立てをしていたようです。多いな。いや、多くないですか。すごい執念を感じます。この人物に対して AP 開示をした際、提出された意見書は弁護士が書いたような内容であり、とある自称大学生にも詳しそうな感じでした。そしてさらにこの人物から2通目の意見書も提出されたのですが、章立てや余白の使い方など含め別人が書いたような文章でした。そしてどう見ても避難所にしか見えない指名不詳者から出された陳述書も資料として一緒に提出されています。なんかめっちゃ不審でササパンダ。避難所をご存じない方のためにざっくり説明しますと、もともとはひまそらさんに賛同してコラボを調査すると言っていた人物ですが、暴言が原因で警察沙汰になったりした後にコラボに全面降伏して謝罪文を出しアンチひまそらになりました。それからはヘナ、チョコさんやスルメ、デラロチャさんなどにコラボと和解するように迫り、名前が出てきた弁護士さんや自称大学生をピンチにしたり、アルパカ社長の登記簿をさらして闇商人への道に引き込んだり、学習院 OB を煽って学習院告発サイトの訴訟への決意を高めたりしています。あとくるぐり匿名の陳述書ではありましたが、X 上にて避難自身が自ら何が問題なんだと言わんばかりに黒塗りがないバージョンをアップしたりしていました。自分からボロンしていくのか困惑。お仲間が黒塗りで出したのになんで我慢できないんでしょうね。それがわからない。そして開示した人に話を戻しますと、こちら通知書が届きまして、訴訟相手に粘着嫌がらせするクズアカウントと昔からの知り合いのようにステスで談笑する生間雄生弁護士が代理人についたようです。そして開示された人は回線の契約者に過ぎず、スレ立てをしていた人物は別の人物だということを主張しています。例えばの話ですが、開示されたのがネット契約者の父親で書き込みをしたのは同居していた息子だとか、そういうことをイメージしてもらえると分かりやすいと思います。これはあくまで例えなので、今回開示された人物と通知書で名乗り出てきた人物がどういう関係なのかは不明ですのでご注意ください。この名乗り出てきた人物は生間弁護士が即座に訴訟を担当するとして代理人になったので、カルフス軍団に関係すると思われます。そこからひまそらあかねさんはこの名乗り出てきた人物をカルフス1号と仮に呼ぶことにしましたので、私の方もそれに習いたいと思います。この名乗り出てきたカルフス1号について、本当にすれ立てしていた人物なのか、ぶっちゃけ身代わりじゃねえという可能性も考えられるのですが、認知訴訟ではおそらくそこは追及されず明らかにはならないだろうとひまそらさんは語っています。これは刑事事件であれば冤罪の可能性もあるので問題なのですが、民事事件は被害者の損害を賠償するのが目的となりますので、自分が実行者だと名乗り出てきた人がいればその人が賠償すればいいという流れになるのだそうです。あとひまそらさんがこのカルフス1号が名乗り出てきた書面を氏名のマスクが漏れた状態でアップしてしまったことがあったようです。10分ほどで書面は削除され、謝罪コメントも出していらっしゃいました。開示で得た情報をボロンしたらまずいんじゃないのというツッコミがあるかもしれませんが、これは開示された人ではなく自分から名乗り出てきたカルフス1号の名前となります。ただ良くないことには違いないので今後気をつけますとひまそらさんからは反省のコメントも出ておりました。そういったこともありカルフス軍団ではひまそらが個人情報をボロンしたと騒いでいる動きがいくらかあるようでした。ということで、こういった前提情報がたくさんあったため先に情報を出しておこうということで、今回は提訴しますって発表したよという話でした。開示された契約書の方も気になりますが、とりあえずの対戦はカルフス1号とその代理人の生間弁護士となるようです。今後も情報をチェックし取り上げていきたいと思います。最後に自前の広告が流れます。藤子 F 藤尾先生のタイムパトロール本をご紹介します。物語は過去の歴史の中で不幸な死を遂げた人を助けるタイムパトロール隊の活動を描いたものです。とはいえ歴史を変えてはいけないので、助けていいのは歴史に影響を与えない人物だけだったりと様々な制限やルールがあり、主人公をはじめ隊員たちも苦悩しながら活動していくという内容です。ネットフリックスで映像化され配信が始まっておりますので、コミックスの方もチェックしてみてはいかがでしょうか。ご購入は概要欄のリンクよりお願いします。
今回は以上となります。何かございましたらコメント、回答も欲しいという方はお伏せをいただけると嬉しいです。よければ高評価、チャンネル登録をお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。